お届けさせていただいたんですけれども、前回の VTR ではちょっと入りきらなかった部分をですね、今回の後編としてお届けしようと思っております。前回の動画をまた見てない方はこの後編を見た後に前回の動画を見ていただいても構いませんし、この前に履歴に戻って前回の動画から見直していただいても構いません。今回もですね、前回以上にギュギュッと面白いところが詰まったVTR となっておりますので楽しみに見てください。それでは VTR スタート。いいじゃん。ですね、設定1と6で2段階設定になってます、うん、で設定1だと319分の1、で設定6だと254分の1で、これ当たっちゃえばですね、右に入ってしまえば大量連チャンが狙えるような夢があるスペックになってますね。おー、ということはですけども、はい、一応スペック教えていただいてもよろしいですか。はい、大当たり確率が319分の1、はい、ST タイプで確変突入率が 50%、はい、あー無理いやでもこれはちょっとさすがに復活はないないないな。おーっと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 俺が一番びっくりしたわ今なんやない言うて、しかも3点やろ。え、どうしようどうしようどうしよう、な、何連いく？私は138。やっぱ強欲だ女。その喜び方なんなの？無敵。はい。もうボタンの押し方がもうやばいやつ。やったー、当たりかもねー。と思ってんねんけど、有名でもないし美人でもないやん。そうか、塩根は十分美人だと思うけどな。じゃーん、見せましょう夢よ。そう、夢がある。でもなんか俺今日めっちゃ出る気するこれ、当たれ。やばない？もう舞台は整いました。さっき持ち上げて持ち上げてるのはここや。初当たり5回目え、違うわ、1、2、3、4、5、6回目よ。おー、今日でもいいじゃん、いいじゃん記録俺が全部もらうわ。赤堀見えてたよ、絶対変えた。栄える。
回目あぶない。11連だなー、するぞー。さあ一応通過点の払い出し1万発突破っす。18連で30連。皆さん覚えて帰ってくださいね。日直柴田が記録作りますんで、皆さん30連いってます。イエーイ、当たるわ。もうすぐ当たる。2回転目で7。いやーほんまやった。40連ちょっと行きたかったですけど。いやーでも素晴らしい。39連サンキュー。66ラッシュ。あの世の中には2種類の男性しかいないんです。わかりますか？わかんない、ちょっとわかんない。それはチャローランドとパチンコです。チャローランドさん、打ってもらっていいですか？パチンコなんで、パチンコ番組なんで一応あのチャローランドの好きな数字7です。7000円、これが僕の全てです。じゃあ始まりました、カリスマスロッターチャローランドのなんでそんな人生だろう。こちらの番組はですね、歌舞伎町の一番のお店と言われている、新宿マルハン徒歩ビル、こちらが庭のねマイホームのチャローランドが出して出して出しまくる番組なんですけれども、まあちょっと今発展してるけどね、ちょっとやっぱこれが当たらないよ。それで続けますか。じゃあ普通のじゃあパチンコ番組らしい投稿するのであれば、お、当たってます。え、なんで反応せんのか、あの人は。自分の台のことやろ、それ。ほら、見たかい、当たってますよね。そう、これが当たり。お、あ、でもありがとうございます。あれだ、いや、ね、助かりました。ポイントゲット。なんか出てたっけな。すごいだろ、チャローランド。じゃーん、実戦スタート。いいじゃん。さっきなんかカクカクしたやつですね。これなんだろう、初めて見たんだけど。なんかちょっと邪魔。邪魔ですよね。見えない、見えない。これでね、最強 SP に行くはず。え、かっこいい。お、すげえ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 。これなんなん。あれ気になりますよ、なんなんですかね。なんなんだろう、すごく邪魔。でも暑そう。あ、もうね、これテロップの赤、これ今最強 SP なんだけど、これだけでもだいぶ偉い。やっぱシャーなんで赤が赤系からなると、ね、そうそうそう。で、ボタンの種類も一応、あ、これがボタンなのかな。あ、赤くなった。おいや、早っ。すごい、さすがですね。いや、幸先が良すぎて。じゃーん、じゃあ、実践スタート。いいじゃん、いいじゃん。お願いします。いや、もうデモ画面で、うん、もうちょっとグッときますわ。あ、そっか、打ってたんですもんね。そうそう、そうなんですよ。よくぞここまで復刻というかやってくれたなっていうところですよ。風出てきてるよ、これ。びっくりして今どっからかなと思った。こんなんでも暴走するときあるんだよな。けどあれなんですね、セリフはまた新しいセリフなんですね。シリアスステップアップで。あ、そうかも。前とは違うんだ。この辺は。え、何？人予告出てる。パターン。当たり。出る出る。
出るよ。当たり当たり。あ、当たり？本当に当たりなのこれ？いや、当たる当たる当たる。最強最強リーチです。三つの力。これがなんかでもなんか今回のやつ絶対さっきなのかもしれない。あ、そうなんですね。途中で外れないかもしれない。めっちゃ綺麗。絵が綺麗。見たい見たい。アスカからだとチャンスアップじゃないですか。あれ？今シンジ。で最後シンジが攻撃して。え、当たった本当に。当たった。素晴らしい。素晴らしい。2回転よ。これがいいのよ、このただのタイトルシンクロからのこんなサクッと当たっていいもんなの。何力だっけ、何か。いいいいいい、タケさんだ。まだ分かりました。はい、普段、ワンゲーム TV という YouTube チャンネルでパチンコパチスロの実践番組やらせていただいておりますワンゲームの陽介でございます。よろしくお願いします。あ、ワンゲーム TV の、 あの新人の青井と申します。あの陽介さんの弟子という形になります。お二人はそのワンゲームに入る前からコスプレやられてたんですか？僕はそうなんですよね。僕は、若い頃の趣味が普通にコスプレだったんで。意外。その、まあ、男性コスプレイヤーって珍しいですけど、そう、昔は普通にコスプレしてアニメとか即売会とかのイベントはちょこちょこ行ってた。はいはい、葵ちゃんは違うよね。まあそうですね。でも僕もあの本当の最初の最初って言ったらやっぱりコスプレとか。やっぱそれがいいきっかけになってる。そうですね。なんか、なんでしょうね、もともと、やっぱり僕、身長とかも低いんで、あの思春期の頃とか、コスプレックスとかやってて、でも、なんか、そういう時にコスプレ、あれ、僕、女子キャラのコスプレできるんじゃねとか思って、なんかそういうので、入り口になった感じがありますね。ちょっと今日髪がよろしくないな。上げてこ。あ、いいね、乗ってね。あ、いいね。乗ってこ、乗ってこ。いいね、乗ってね。よいしょ。私がカリスマスロッター、歌舞伎のチャラローラです。おはよう、新人のみんな。え、すごい。チャラローラ、大丈夫ですか？そしたら店戻らないと、僕のね、子猫ちゃんたちが待ってるかな。世の中には2種類の人間しかいないってみんな知ってる？いや、ちょっと。それは僕とチャラララです。おはようございます。すごいいい説明だったね。あ、なんか触られてるんですけど。セクハラです。ただ今の言ったスペックの台の説明はあくまでも一般パチンカーに対しての説明だとチャロランドは思います。さっき言った転落タイプ、はい、チャロランドは落ちません。落ちません。上がり続けるのみです。転落しない。上頂点に立つ男です。チャローランドのスペックは無限大です。すごい。さあ、というわけで、そろそろこのキャラクターも飽きてきたので。あ、飽きたんだ。はい、そろそろ普通にちょっと戻していこうかなと思います。すみません、もう何かね、やらずにはちょっといられない勝負なので。皆さんおはようございます。メカル TV のゆうちゃるでございます。どうですかね。え、魔落ちって何ですか？まあ、魔落ちっていうのは要はそうですね、うん、まあ今本当にもう純粋な平山お嬢様ですが、うん、ちょっとばかり魔力のね力をほうほう注入させていただきましたら、もうちょっとね親近感というか、まあより仲良くさせていただけるんじゃないかなと思いましてね。あ、仲良くなりたい。はい、行きますぞ。はい、スーパードドンマ。Woo!
露出が少ないな。もうちょっと露出がちょっと過激めにしたつもりだったけど、まあこれはこれでやっぱりあ似合うな。あーよかった、褒めていただいた。気に入っていただけましたか。いやちょっとなんか新鮮だ。どうだね、真央ちひろやまお嬢様は。悪魔って、普段何着るのか。俺、めちゃくちゃおしゃれですよ。大体でもジャンルに分けると、カジュアル系か、ギャル系か、ロリロリ系か。あ、でもいろんな結構。そうですね、原宿、下北系、古着系とか何でも着ます、ね。へー、うん、俺めちゃくちゃ小悪魔アゲハユーザーだったんですけど。そうなの、私も見てた。あ、本当ですか。覚えりとか出てた頃。あ、そう、もう本当に平山お嬢様もアゲハ読んでたってことは結構ギャルっぽかった時期があったってことですか。私すごいギャルだった昔。うわーうわ、平山さんのギャル時代ってもうめっちゃ可愛いんだろうな。私が10代昔のやつをさ、やっぱすごい人気の機種だったからさ、で楽しみながら打てるってことだもんね。ただただワクワクドキドキ楽しんでるっていう感じ。あ、びっくりした。おお、わあ、かわいい。あららら、みんな応援してみてください。すごい格好でスタイル抜群。私はこれです。私はココアです。あんたバカって言ってもらっていいですか。いただきます。いただきます。ありがとう。頑張ります。皆さんごきげんよう、ひろやまんです。この番組は毎回やってくる豪華ゲストと協力して一緒にミッションクリアを目指すパチンコ実践バラエティ番組です。この動画をご覧いただいて、もしよければグッドボタン、そしてチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。ベースで言うと、でもこっち見ながら映像なんだ。聞いてたら、じゃーん、当たった。なんかちゃんと見れなかった。あー、あった。あ、ここよ。あった、あった、あった、あった。あった、あった。マジで、マジですごい。マジで1個開けたよ。しかもミッションクリアだし、2発もクリアした。素晴らしい。ありがとうございます。素晴らしい。本人飲んでください。今しれっとこの命100両だったんです。この命100両だったんです。100両ってプレミアじゃないですか。プレミア
多分無衝撃は今8連だから。うわっ格納庫。ぜひともね、こちら平山さんのパチっていいじゃん、平山さんの可愛いそんな番組やってますから、見てください。ありがとうございます。毎月第2第4金曜日、東京マルハンチャンネルにて配信中。新宿の皆さん、にゃんばるだよ、にゃんばるにゃんばる。平山というね、女の人このオレンジ色のパーカーの平山んという女の人がやってるパチンコの番組やってますんでね。着替えてきました。何よこれ、ダッサ。チャンネルあるでしょ、自分のチャンネル、うん、自分のチャンネルの時にそれも一回来て。それはだって今日もう言わずになんかしれっと来てる。これを着て、じゃあもう寝台のその優等生代の時に来て、俺は何も言わずに急にこれで来だして急にも始めるから、それもう罰ゲームとか言わずに。そっか、それ約束してください。それはじゃあやりましょう。よし、この罰ゲームオッケーっすか。オッケーっすか。よし、言葉じゃ足りないから、僕の全て受け止めて。いきまーす。ちょちょちょ、怖い、いきます。私は怖い、あー怖い怖い怖い、離さないでください。ちょっとちょっと、いや怖いから、ちょっとちょっと怖いのよこれ。ちょっとちょっと加えてください。怖いのよ。怖い怖い、こっちも怖い怖い。ちょ、行きますよ、行きますよ。ちょっと待って、ちょっと待って、行きます行きます行きます。ダメ、まだ行ける、まだ行ける、行ける行ける行けます、行きます行きます。もしかしたら肌がこう上からのあれかも、力かもしれない。結構痛そうでしたけど。これ見たことあるシステマの人がよくやってるやつだ。No.
さあ、すべての VTR が終了いたしました。いかがでしたでしょうか。私はですね、この1年間やっぱりいろんなゲストの方に来ていただいて、自分自身もすごく成長できたなと思います。特にね、私 MC っていうのを消防にいた頃にやらせてもらっていたんですけれども、 MC っていうのがどうも苦手で引き出すっていうのはなかなか難しいですよね。で、あと私すごく人見知りなので、その知らないっていうわけじゃないんですけど、あまり接したことのない方に話を振るっていうこと自体がもう私ちょっとひよってしまって、緊張してしまってなかなかできないかったんですけど、この1年を通してね、いろんな方に来ていただいて、それをちょっとだけ克服できたかなという感じはします。特にね、女の人と話すのすごい緊張したんですけど、でもね、森崎さんもすごい綺麗でいい方でしたし、あとココミンもね、すごく気さくで可愛らしくて接しやすかったですし、ゆうきさんもね、すごい面白かったり、もう女の方にね、これからもどんどん来てほしいなと思うんですけど、ね、なんか緊張しちゃって、まあ、しずちゃんなんかはね、そんなにもう慣れてるんで緊張しないんですけど、男の人はね、割と私大丈夫、緊張しないんですよね。おじさんは結構得意なんでなんでおじさんも大歓迎ですし、女の人も大歓迎です。これからもいろんなゲストをお迎えして、さらにパワーアップして面白い番組にしていこうと思っておりますので、ひらやまんのパチっていいじゃんを今後ともよろしくお願いいたします。それではまた次回のパチっていいじゃんでお会いしましょう。さよなら。いいじゃん、いいじゃん。この動画もし良ければグッドボタンよろしくお願いします。そしてマルハンチャンネルのチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。またマルハンチャンネルではツイッターの方もやっておりまして、いろいろ企画とか募集とかやっておりますので、概要欄の方からフォローの方もよろしくお願いします。